ゆっくり頼むのだれ小さな今後の作戦指切りで文星の彼方へ溶岩山上くたばれ囲めいつ爪や馬の目や馬の目いやいよ馬の目で腹を叩かれいつ人重ねて吐き出す情け誰もが刃が手は地獄の奥底へ連れて行かれる切れた肌かさぶた浮かれた山場愛しさ交えて痛む肩腹またまたわがままばっかかなまさかまだまだ長々学ばなきゃだな気は流れるぞ。かくまった傷口開くぞ。見上がった敵とは痛むぞ。